今日ですね、皆さんにご紹介するのはこちらでございます。ますます残念な車辞典というね、ことでございます。はい、ベストカーね、こちらが編集ね、そして監修は片岡秀明さんという方がねやってます。講談社 PC というところから出ております。はいね、残念だけど惜しかったね、というね。でこれの前にですね、2018これね昨年の8月に刊行されたというのかな、なんていうんですかね、発行されたものなんですけど、なんか2018年ぐらいに残念な車辞典っていうのがね出したらしいんです。だからね、いろいろねこうお叱りとか受けるのかなと思ったら好評だった。で、ま、次続編を出してくれっていうねあれがいっぱいあったらしいんです。それで、この新しいねますます残念な車辞典っていうのを出したと、まあ、いうことでございますね。でこの初めにというところだけねちょっと読ませていただいてよろしいですかね。はい、自動車に限らずマスプロを目的にした商品は企画の段階から苦労が始まります。販売において失敗を許されないから開発中も苦労の連続です、ね、コストの制約、予期せぬ手直し、多くのハードルを乗り越えなきゃならないと、最悪の場合は、ね、途中で商品化を断念しなきゃいけないということもあるみたいですね、やっぱりね。で多くの壁を乗り越えて、日の目を見ることになるわけだけど、それがやっぱゴールじゃないわけですよ。販売されたってゴール、そこからスタートだよね。うん。大事なのは発売された後の評価と実績だと。ね。気合を入れて開発し、新しいメカニズム、ね。世界初なんですね。いろいろやったりとか、ね。お金かけて作ったけど、ね。あれ売れなかった。って、なんていう車の方が実は多い。そう。実は多いんですよ。うん。開発者と経営陣は売れること、名車になることを祈っています。ですが、デザイン、メカニズム、登場時期などが悪かったために不人気者のレッテルを貼られてしまう車は少なくないのですと。ね、いうことがうんぬんと書かれております。ね、で、まあ、そういった記憶の中からね、まあ、もちろんオーナーやファンにとってはかけがえのない愛おしい存在だとね。それはそうだよね。うん、まあ、だけど、まあ、アルバムの中や記憶の中にずっと残ってね、訴えかけていますとね、でそんな車ばかりを集めて一冊の本にしてみましたってね、まあ、ちょっと売れなかった車ね。オーナーにとってはかけがえない車だけど、ね、思い出のね、あれだけど、まあ、そういったものをちょっとね、だけど、まあ、ちょっとそういう車、売れなかった車ね。で、それが残念な車辞典っていうね、その前に、発売されたらしいんでね、あったんですよね。あ、置いてありましたけどね。開発者や経営陣の期待を一身に背負った登場し、で登場したが、残念な結果に終わってしまった車はたくさんありますと。ね、ヒット作となった車よりはるかに多いのが残念な車なのです。一冊にまとめ刊行してみると反響の大きさに驚かされました。ね、あるイベントにいた時、オーナーだった方から掲載された車の思い出話を熱く語られ。でやで。小学生の読者からは激励の言葉をいただいています。小学生の読者って何ですかね。ね、多くのファンの後押しがあって残念な車の第2弾が実現ね。それが、これですね。残念な車自体とかね。まあ、著作権がありますので、あんまりね、中身を、ありそうとあれですから。なんですけど。はい。で、私これね、ちょっと、まあ、読みましたけど、まあ、ちょろっとだけ、ね、ビート、ね、ホンダビート、ね、名車ですね。F1 テクノロジーを注入した超絶名車だったが、RV ブームに押し流された。まあね、残念ね。懐かしいね。すごい懐かしいですね。で、私、これ新車が出た時、ディーラーに行って、見積もり書ね。買えないよね。高い。その時、今もお金ないけど、その時もっとお金なかった。なんか、ビートルズを新車で出るなんて買えない。いいとこ買っても、まあいいとこに30万、40万の車買え、こう頑張って買うぐらいじゃないですかね。まあ、100万だったらローンでね。で、60回払いとかで買うとかね。これだって、もっとしたからね。これ、ね。バイクみたいなメーターがついてる。ね、ホンダらしいでしょ。ね、ホンダらしいでね、はい。で、シフトがね。すごい、クイックでね。はい。そう。でも、日産の販売店の人が言ってましたよ。あんな車乗ったら死にますよって。もし、ちょっとぶつかったら足なくなっちゃいますよ。まあね、軽自動車だからね。っていうか、軽自動車みんなそんな感じだからね。まあ、一概に言えないんですけど。91年から96年に販売されたね。ホンダピート。5年間ね。はい。6年間なのかな。うん。ね。ニッチ商品として生き延びてほしかったら、ね。で、ホンダっていうところはですね、あんまり長く作んないね。こういう商品をね。だから、S660 も出して、まあ、あんま売れなかったね。やっぱりね。あんな非実用的な車は相当売れないと思うんですけど、まああんま売れなかった。で、最後に、わーって高くなったっていうのは、もう販売終了しますって言ったからですよ。
あれなかったら、未だにもし作ってたら、未だに、ちょこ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 、なんか売れてんだか売れてないんだか分かんないような感じだと思うんですよ。と思いますけどね。思いますけど、まあ、ただ、まあ、いろんなね、まあ、もちろんコロナがやりなんだとかね、いろんなことも重なってたから、ちょっとね、分かんないですけど、どうなったかはね。うん。まあ、いずれにしてもでもやめちゃったってことだね。はい。で、実はですね、これ文章読むでしょ？文章に、書いてあることがあるんですけど、ビートに関しては、これ記憶にあるからね。しかもほら、カタログももらってるし、ようなね。だから、ビートのことは、まあ、少なくとも知ってるんですよ、私。だから、この文章、間違ってる。間違ってるし、あと、最高出力とかもこれ違うんじゃないですかっていうね。調べなくても。ね。思うんですよ。まあ、私の記憶が間違ってなかったんですね。ね。だから、何が言いたいのかというと、これ他の車両ね、いろいろあるんで、書いてあるんだけど、もしかしたら他のやつも、なんか間違ってること書いてあるんじゃねえかっていう。まあ私も、喋りながら適当なこと喋ってるからね、間違ってることいっぱいあるけど、まあ本だからね、残っちゃうから、本で、ずっとね。うん。まあ、書いてあるのはね、ホンダビート初代 NSX と同じミッドシップ。初代 NSX と同じミッドシップレイアウトっていう表現もすごいけどね。うん。まあ、当時の軽自動車の企画の中で実現させたオープンカーなんだけど、直三ターボエンジンにはホンダの F1 テクノロジーを応用したハイレスポンスエンジンコントロールシステム MT レックを確認って書いてあるんですけど、ターボじゃないですよね。ターボついてないよね。うん。ターボつい、S660 はターボついてるけど、B とはノンターボ。NA ですよね。NA の OHC、4バルブエンジンで、M トレックエンジン。まあ、M トレックはいいのか。ね。M トレックエンジンで、なんですよ。そう。ね。で、このスペックのとこに、エンジン機種、ね。エンジン種類って書いてあるんですけど、エンジン種類のとこに、直三 DOHC って書いてある。こっちでは直三ターボって書いてある。こっち直三 DOHC。これ、DOHC じゃないです。SOHC。でしたよね。ビートって SOHC だったと思うんですよ。あれツインカムでしたっけ ?M トレックエンジンね。で、最高出力が64馬力になってるんですけど、61馬力でしたよね、確かね。64馬力ではなかった。うん、と思います。あれツインカムでしたっけ ねそこもまたね、わけわかんない。ただ、間違いなくターボはついてないし、64馬力ではなかった。自主規制値目いっぱいではなかったと思います。はい。ね。まあ、そんなようなことをね、ふとね、思ったんです。そうすると他の部分ね、例えばインフィニティ945ね、尻尾焼き。イコール日本的という安直なセンスがあって。そんなこと書いていいんですか？でも徳大師さんも言ったよ、ね。何にも分かってない。高級車たるものをね。まあね、面白いですよね。まあいろんなのがあるんですけど、でもね、素晴らしいなと思うのは、まあ、ホンダばっかり、ホンダっていうところはね、やっぱ面白いですよね。今の車は面白くないけど、今の昔はやっぱりすごいの車いっぱい作ってましたよ。S2000。ね。素晴らしい専用部品があまりにも多すぎて、モデルチェンジできなかった。ほとんど専用部品で作っちゃったから、素晴らしいんだけど、もうとてもコスト的にも続けられないっていう。いろんな意味でね。うん。だからなくなっちゃったってね。こういう車の場合、今どうなんですか？部品出るんですかね？ S2000 ってね。ホンダ総一郎、親父さんが生きてたら、部品出すと思いますけどね。作れって。一度売ったものは全部出せる。作れ。最後まで面倒見ろ。っていうのが、多分ね。あれですから。いやー、今それはちょっと無理だと思いますよ。つって。いやー、株主がですね、黙ってないと思うんですよ。黙らせろって。言わないです。黙らせろは言わないですかね。ね。そう。もう、すぐ部品なくす、やめてくからね。怖いですよね。こういう車だとなおさら怖いですよね。すごいよな。これね、80年代とは70年、まあ80年代を思い起こさせるような内装ですよね。ある意味ね。ある意味。何を言ってるかというと、まずここが赤いの。ね。赤はまあ、この赤はまあ、普通赤あるじゃん、ね。スポーツカーって言ったらやっぱ赤だよね。ね。内装赤がいいよ。ね。この、本当に赤っていう赤ね。うん。でも、青もある。これクラウンとかあるでしょ、この青。マーク2とか。安いグレードじゃないかな。この青いやつと赤、今赤って言ってもエンジだけど、変わんないよね。やってることは。なかなか赤は、青はないよな。この青はだって本当に昔の青と一緒だもん。シートも青いの？すごいよな。S2000 ね。
今だったらオートマでしょ、やっぱり出すとしたらね。あの、DCT でね。で、これでね。で、8速 AT とかね。うん、で、これすごいんだよね。250馬力あるの、2リッターで。2000cc NA ですよ。ノンターボで250馬力あるんですよ。ものすごいことでしょ。これがホンダですよね。今のホンダ何やってるんですかね。ん？モーターに頑張って、モーターに頑張ってるよね。セラとかね。いいですよね。まあ、あの、走る音質、みたいなね。でもね、このセラで、全部ガラスでしょ？あれで小雪舞う中を乗るんですよ。そしたら、ああ、すげえ、いいってなるんじゃないですかね。ならないですかね。真夏が暑すぎて死んじゃうよって。ね、でもセラって売れたんですよね。売れたんだよ。売ったんですよね。トヨタの販売網を持ってすればね。1万数千台売ったって言ってましたね。考えられます？あんな、車が、あんなっていう表現は難しいですけど、この車が1万台も売れるのっていう。うん。だそれがトヨタの販売網なんですよ。どんな車作ってもね、あの、いや、これはちょっとまずい、ないでしょっていうような車作っても、トヨタの販売網を持ってすれば売ることができるんですよ。そこですよね。だ他のメーカーであんまり売れなかったっていう車両だったとし、車だったとしても、もしそれがトヨタだったら、ものすごい数売った可能性はあるんですよね。だそれぐらい販売網で重要で、やっぱりそれはバイクでも一緒だと思うんですよ。やっぱり、ホンダの力を持ってすれば、いっぱい売ることができる。うん。だけど、まあいいや。日本のメーカー言うとね、あの、また怒られるから、あのね、好きな、愛してやまない人もいるだろうから、あれだから、まあ、キムコだったらいい？日本でキムコの販売網では、売れないんですよ。正直なところね。うん。例えば、キムコの GP125 っていう、スクーターがありますけど、あれ、もしトヨタじゃないよ、ホンダで売ってたらね、ホンダで名前が、ね、ディオ125っていう名前ね、ZX なんでつけてね、売ってたら、バカ売れしたんじゃないですか。多分今の100倍以上売ってると思う。1000倍ぐらい売ってるかな。それぐらい売ってないからね。うん。だあの他の車種もそうだと思います。ね。いろんなのあるけど、ダウンタウンだとか、まあね、いろいろあるけど、G リンクとかね。あれ、ホンダの販売店でもし売って、ホンダの販売店で売ってたとしたら、まあ、すごい売れると思いますよ。うん、まあ価格も上がっちゃうかもしれないけどね。でも、仮にですよ。仮に GP125 を、まあホンダで売る場合はまあ多少の手直しされるかもしれないけど、でもそれで25万だったとしてもね、当時18万、日本で18万があったでしょ？それが25万だったとしても、多分バカ売れしたと思いますよ。やっぱりそういうことじゃないですかね。やっぱ販売店っていうのは、それ、ブランドっていうかね、うん、で、あと販売店もっていうのはそれぐらいの力があるんですよね。それが、やっぱりそういうところがないとね、難しいんですよね。KRV もし、ホンダだったら、売れますよね、もっとね。台数的にはね。台数的には売れる。うん。川崎だと分かんないけどね。川崎のネーミングで売ってたら分かんないけど、でも、やっぱり、売れるんじゃないですかね。今のね、日本で売ってる、あれを考えたってことですよ。うん。台湾とかはね、もう、キムコがホンダだから、変な話。うん、ね、一番売ってるとこだから、いいんですけど、やっぱり、こと日本って国は、日本車以外は日本のメーカー以外はなかなか売れないっていうのが、あれですからね。ね、いやー、すごいよね。残念なんだよ。いい車ね、ありますよね。CRX デルソルとかどうですか？またホンダだよ。これいいよね。よくないですか？ CRX デルソル。どうしちゃったんだよと思いましたもんね。出た時ね。でも VTEC エンジンだし、必要に。屋根がこう、だってあれ、どうやって開くんでしたっけ？こうやって、で、こう閉まってしまうんでしたっけ？違ったかな？私そんなような機構だったよ。ちょっとね。ぜひ、手に取って、っていうか、お買い求めいただいてね、楽しんでいただければと思います。